JR 東海は台風15号の接近に伴う運転計画について、東海道新幹線は現時点で計画運休は予定していないと発表しました。 JR 東海は東海道新幹線の運転について、現時点で明日5日の計画運休は予定しておらず、始発から通常通りの運転を見込んでいるということです。ただ、台風の進路によっては沿線での大雨や強風に伴って遅れや運転見合わせが発生する場合があり、最新の運転状況をホームページなどで確認してほしいとしています。また JR 西日本も山陽新幹線について始発から通常通り運転するということです。